プロジェクターで。こんな感じで、ちょっとこっち側で開けちゃいますね。こんな感じでいただけるとちっちゃいんですけど、350ml の缶6本ぐらい冷やせるような冷蔵庫になってます。あー、閉まっちゃった。あー、閉まっちゃった。閉めちゃいます。